はい、皆さんこんにちは、千尋でございます。エルドアスクロールズオンライン、今日もねやっていこうと、思ってるわけなんですけどもね、ちょっとね今回から新シリーズというか新しいねシリーズを始めようと思っております。メインの方ではねダガーフォールカバナントという同盟の方で、まあメインのねストーリー、メインのストーリーっていうかメインのストーリーは一つなんだけど、なんていうのかな、アライアンスのクエストっていうものが、まあ、3つ存在するわけですよね。各同盟で始めると、その同盟のクエストみたいなのが、同盟のメインストーリーみたいなのがあるのね。まあね、今メインではダガーフォールガバナント。でね、ちょっとエボンハートパクトと、アルドメリドミニオンの、まあストーリーをね、まあご紹介するとなったら、だいぶ先になってしまうのね。メインのね、アランさんでもまあ、やろうと思えばできるわけですよ。まあ一回クリアするとね、ちょっと、なんていうのかな。まあなんていうのかな、強いままスタートみたいなね。あんな感じでね、ちょっとね、アルドメリーだったりね、エボンハートから始めるみたいなね。ちょっとそういう、なんていうのかな、クエストみたいなのが始まるわけ。で、それでね、まあ、他のね、二つのアライアンスのね、メインクエスト。紹介するという手法でもいいんだけどね、主人公一人で、まあでもね、やっぱり各アライアンスですから、各アライアンスの種族特色みたいなものを出したね、やっぱ主人公でやっぱりねストーリーを追いかけたいというのがあるんで、ちょっとねアルドメリードミニオンではね、ちょうどアップロード的にはね前回ね、まあご紹介したね、森の狩人ドビルドというね、なんていうのかな、あんまりね、このエルダースクロールズでは、あんまり人気ではない。人気はあるんだもんね。弓好きな人はいるんだけど、あんまり実用的ではないと言われている、弓だけのね、ビルド。っていうのをまあちょっとね、頑張って作ったよというご紹介のね、動画をまあ前回、まあ、アップロードしたと思うんですけど、ね、そのキャラクター、アムライエルというね、ウッドエルフの子ね。まあ、この子でね、ちょっと、この子はアルドメリのね、ストーリー全然触ってないんで、なんだったらね、ちょっと、入りはね、バーデンフェルから、まあ、ちょっと新しいキャラクターなんでね、モロウィンドウ実装されてからのキャラクターなんで、まあ、取っかかりはまあ、モロウィンドウだったんで、ちょっとね、こっちのアルドメリのね、ストーリーをね、この子で、まあ、やっていこうと、いうシリーズでございますので、というわけで、じゃあ早速行きましょうか。モロウィンドウから始めると、まあ、ネタバレにはなんないよね、もうね。コールドハーバーからスタートするみたいな、一番最初のエルダースクロールズね。アンリミテッドタムリエル。タムリエルアンリミテッドだったかな？どっちだったかな？どっちが先かわかんないけど。だとまあ、コールドハーバーからね、魂をまあ、奪われたとこから始まるんだけれども、モロウィンドウから始めると魂なきものではないんですよ実は。このね後ろにいるフードの人物という人に話しかけると、まあちょっとねそのコールドハーバー編のね、まあストーリーがどんどん進んでいくんだけれども、それまではね実はね魂なきものとね、まあ全体的には言われる冒険者たち、なんだけどね、まあ、モロウィンドウから始まると、ちょっとね、そこから始めるにはまた新しいクエスト、このフードの人物からね、受けて、なんていうのかな、魂を奪われに行かなきゃなんないんだと、コールドハーバーに。ちょっとね、そこから始めようかと、思っております。ちょっとね、ちょっとだけ違うというか、まあ、はしょられる部分がちょっとあると。会話も、まあそこそこにしていきますよ。というわけでね、じゃあフードの人物から始めましょうか。ようこそ。私の後援者がこの世界の運命に関わることであなたと話をしたいそうです。お前の後援者は何を求めているんだ。後援者が詳細を外で話したいのなら死者を送るはずがないでしょ。まあ確かにそうだね。これはあなただけに伝える問題です。可愛いな君は。わかった。私の後援者が近くで待っています。急いでください。わかった、今から行く。恩人と話す。なるほど、何かの恩を受けた人なんだと。
ちょっとだけカメラ引きます。これぐらい。もうちょっと近寄るさ。こんなもんでいいでしょ。球根社号。あ、球根社号っていうんだね、これね。アルドメリのこの船。まあ行きますか。球根社号を開く。で、あのね、最初にね、最初の船。ここはね、アイテム取り放題です。盗むになりません。ご覧の通り。ね、袋調べるで。調べて取れますと。ね、ミント取りましたよと。まあ、だからね、ここにね、なんだろうな。ここにはないのか。反対側だな。反対側行きますか。なんかやってるね、踊って。カジュータが面白い踊り踊ってますけれども。ここね。ここにね、実は剣とか弓とかいっぱいあるんです、盾とかね。最初ね、始めた方、始めたばっかりの方ね。でも、モロウィンドか、今から始めたら。モロウィンドは実装してない方はね、多分、コールドハーバーから始まると思うんで。ここで装備取ってください。そこそこの装備が取れます、ここで。というだけです。じゃあ、行きましょうか。ここだね。後援者いたよ。おレッドガードの。なんだ。どうした。あら。虫の教団なのこれは。虫の教団の信者。嘆きの監獄。タムリエルは消えた。君は今どこか他の場所に向かっている。自分が知っている世界から遠く離れたどこかへ来たことを後悔するようなどこかへ。というわけで皆さん。ね、こういうことなんです。モロウィンドウから、モロウィンドウをインストールした状態で、まあ、キャラをスタートさせて、キャラっていうか、ね、新しいキャラクターをスタートさせた、もしくはね、ここから始めたよという人はね、メインのストーリーは、フードの人物から始まりますと。まあ、もうみんなそれは、やってる人はわかるね。何の武器も奪われずに。牢獄に放り込まれて私はリリス。もちろん知ってるよ。まだ戦う力が残ってるといい。任せろ、大丈夫だ。あんたが必要になるな。魂を奪われただけだ。他は何も奪われてない、ね、普段であればここに体験をね持ってるザコが、まあ、寝てると。いつでも可愛い猫ちゃんね。準備してみて。ここは驚きがいっぱいだから。あれ無敵？なんで無敵？まだデイドラが向かってきてる。ちょっと待って、食事を食わせてくれ。はい、さあ行きましょう。こんなコールドハーバーで食事をね満足にねちゃんと食べる。いやー恵まれたチュートリアルだねこれは。だいたいボロを着ているよここでは。でね、好きな武器も持てずに体験最初持たされて、はい、一撃。もうチュートリアルはモロウィンドで多分受けてますよという設定なんで、ここでチュートリアルさせられることはないです。預言者。面影よ、お前と同じように俺はここに囚われ、俺を解放するんだ。お前が助かる道は他にない。ちょっと待って、こっちへ来て、話すことがあるわ。預言者ですって。彼もここの囚人よ。少しでもあんたと話したなんて危険だわ。あんたが私を助けられると思ったのね。何を手伝えばいいんだ。もちろん彼を解放するの、私を信じて。できることがあれば何でもする。あの盲目の老人は私たちを戻せる唯一の生存者。タムリエルはここから随分遠いの。ここからどこに行くの。このトンネルを行けばじきに瞳の塔に着く。そうだね、知ってる。センチネルはそこにある、だいたい分かってるよこの先の流れは。センチネルとはなんだ。モラグバルがコールドハーバーを監視するために作った魔法の装置、センチネル同士はつながっていて、一つ壊せば他も監視できなくなる、運よく壊せれば預言者と私たちが逃げる時間を稼げるわ。お密のチュートリアルのやつだなこれは。どうやって破壊する。さあね、力ずくで方法を探さないと
注意して。モラグバルがセンチネルを無防備にしているとは思えない。なるほどな、聞きたいことはもうない、知ってるからな。よし行こう、行こう行こう、どんどん行こう。やめてくれやめてくれやめて、おーダメだ、間に合わない助けられなかったな助けられはしないんだけど、ね、間に合ったところで、よし普通に倒した。よくやったわ。うん、アーケンをひげにかけて、あんたは戦いが得意なのだろう。よし、残虐の神は逃亡に気づいている、急げ。よし、ここから本来はここからスタートだ。よし、企みの神はコールドハーバーの全てを残せる。まずは奴の注意をそらさない。そうだろう、一撃だろう。あんたの名前何だったかしら。射撃の的さんだろう、うん、まさに。へい、あ、この子もあれだね、初めてではなさそうだね。てか俺こっち初めて知ったんだけど、これ何？いつもあっちだよね。あ、どっちでもいいんだこれ。こっちから行ってみようか俺。こっちから行ったことないわ。そりゃそうだ。もっと頑張りなさい。そうだな。頑張ってくれ、もっと。触るぐらいまで行ってくれ。あれ？クランフィアなんて言うんだね、あそこに。よし、じゃあもう早速行くか。ここであんまり時間を取りたくない。ここでね、なんか敵を買ってね、なんか得るもんなんてない。ここでいいじゃない。これいいな。あれ？ダメなのか。もう中行かなきゃダメなのか。よし。急いで、目が見えないうちに預言者の官房へ行くわよ。そうだね。ずんずん行こう。もうこんな恵まれた状態でコールドハーバー来たらもうそこそこ戦えるよねモラグバルと戦うってのはもうちょっと、まあいろいろあるんですよね。扉は閉ざされてる。こっちからは入れないわ。どうする？キャトウェルに会うんでしょ。しまった、センチネルを破壊したから結界が張られたんだわ、うん、他の道を探さないと。そうね、キャドウェルなら助けてくれるかもしれない。キャドウェルとは誰だ？キャドウェルは一番古くからの魂なき者。魂なき者は何年か経つとおかしくなって野生に帰るのが普通だけど、キャドウェルは別だった。最初からおかしかったから。おかしいけど完全に無害。会えばわかる。いいやつだよね、キャドウェルはね。言ってることおかしいけど、そんな人が助けになるのか。キャドウェルは物事をそうでありたいと願うまま見るの、うん、彼にとってコールドハーバーは素晴らしい場所。彼の家なの。体の一部のようによく知っている。普段は川の方にいるから行ってみましょう。分かった、行こう。よく晴れた、なんとか。よく晴れた日の真夜中、二人のシセル王が戦うためには。ごめんね、歌ってるとこね。あ、どうした、散歩か。そうだな、散歩にはいい日和だ。キャドウェルだな。その通り、このバナナ腐ってるな。嬉しいな。お皿に乗ってるバナナ腐ってるな。あえて嬉しいぞ。お嬢さん、ご機嫌いかがかな。預言者の官房に入りたいんだが扉が封印されている。教えてくれ、どうすればいいのか。おやおや、それは困ったことだな。教えてやろうか。お茶を飲み、奇遇にもわしは他の入り方を知っているんだ。ちょっとした物見遊山になるぞ。たくさんの罠、死体、それから悪い獣がひしめいている、うん、どうやって切り抜ける。気をつければいいんじゃないか。足元を見て、ざっくりしたアドバイスくれたね。罠に気をつける。走ったり乱闘したりもあるだろうな。入り口はどこにあるんだ。川
に沿って進め、うん、行き止まりに地下墓所への扉がある。中に入ったら光を頼りに進めば、預言者のところに直接通じるはしごがある。彼によろしく。分かった、ありがとう。幸運を祈る。また来てくれよ。また会うことになるでしょう。キャドウェルはこの地下墓所を愉快な場所だと思っているみたい。つまり死の罠があるってことよ。キャドウェルはもうあの、なんだったタムリエルのニルンの世界の方が気持ち悪いっていうのね。ひでえ光景だっていうの。ここに慣れすぎて。初級強引に解錠 100%。 強引に解錠というね、鍵の開け方があります。原発モードだとね、 X ボタン、うん、まあ押すんです。これね、あるかな、ちょっと待ってね、スキルにあったら説明できるんだけれども、泥棒、うん、ね、これだ、錠前屋、うん、これをね、まあどんどん振っていくごとに、まあ無理やりね、開けられる確率がまあ上がっていくと、うん、これね、まあ4段階に上げるのがね、まあなんつうのかな、一般的、うん、だから頑張って泥棒をやるみたいな感じになるよね。これをまあ4までね、錠前破りを4まで上げておくと、まあさっとね、解錠できるわけ。だからなんつうのかな、店に忍び込んで、店のね、金庫のあの銀色のね、ちっちゃい箱あるでしょ、あれをまあね、ポコッと開けて、でね、店のね、まあ財産をね、いただいていくみたいなね、お金稼ぎの方法があるのね。よし、弓で戦おう。あ、向こう向いてる。あの人に戦いを教えたのは誰？自虐の神。まあだからね、会場をまあ4つ開けとくと、お金稼ぎがだいぶ楽になると。あとダンジョンなんかでもさっとね、鍵開けられるとちょっとかっこいい。装備を多分何にしようか考えてるんだね、うん、いいじゃないの。あんたが3人いれば公正な戦いだったわね。3人いてもだけどな。ちか、よいしょ。あそこにいるね、預言者が。さあ急いで、もう時間がない。わかった。いい知らせはここまでたどり着けて、預言者も無事ということよ。次に悪い知らせよ。彼を無事にタムリエルまで連れて行くのはあんたの仕事。私は一緒に行かない。独房を開く仕掛けがある。生きた人間が身代わりになる以外に囚人が逃れる術はないの。私が預言者の身代わりにならなければ。他に方法はないのか？あればいいんだけど、他に生きてる者はいないでしょ。うん、モラグバルを阻止しなければ、私たちが魂を奪われて死んでますから。いつでも準備はできている。終わったらそのまま行って、預言者はどこに行くか知っているけど、あんたの目と守りが必要なの。わかった。できるだけ早く助けに来るからな、リリース。よし、いつでもいいぞ、出てこい。もう一個。
自由。自由、この感情を覚えているぞ。トラグバルを止められない。ごめん、話の途中だったね。お前は安全だ一応はな、リリスが自らを犠牲にしたおかげで我々は自由だ。彼女の犠牲を無駄にしてはならん。彼女も一緒に脱出する方法はないのか。面影よ、そうできればいいのだがな。だが約束しよう、ここを脱したらすぐに彼女を救出する道を探す。面影、お前に与えた名だ。お前は以前の自身の残滓に過ぎぬ。魂を失った者、満たされることを望む空っぽの入れ物だ。聖僧の書が予言した通りだが、俺が想像したような姿ではなかった、リリスはなぜ予言者と呼ぶんだ、お前のことを。そう呼ばれていただけだ。誠の名は失われ、俺にも分からん。長い拷問の代償だな。今は急げ、アンカーへ向かう。アンカー？アンカーとは最も暗き魔によるデイドラの気候だ。巨大な鎖が世界を縛り、コールドハーバーへと引き寄せる、このアンカーを使いタムリエルへ帰還する。アンカーまで俺を連れて行け。我が離れるな。階段の奥がアンカーの経流地だ。もたもたしないぞ、もたもたするな。もたもたしないぞ俺は。よしご、毎回言われるんだよ、もたもたするな。もたもたしてないだろう、目が見えないくせに。アンカーの経流地、ここだね。あれだ、ダークアンカーの経流地だ。妙妙の者が我に逆らえると思っているのか。くだらん。じきに世界のすべてが我が鎖でつながれる。来い、俺から離れる。あれ、柱が邪魔したか。かっこよく決めるつもりだったのよ。アンカーのポータルは天高くにある。登るための呪文を俺が用意しよう。だがまずは物理界での姿を取り戻すためにお前をニルンに再同調する必要がある、スカイシャードが必要だ。スカイシャード、ニルンの性質を携えたエセリアルマジカのかけらのことだ。なるほど。不在なる創造神ロルカーンと関連していると考える者もいる、かけらの力を取り込むことでお前は肉体を取り戻す。来るんだ、俺ならかけらを召喚できる。準備はできた。エセリウスのかけらよ、ここね、我らの上に来たれ。汝の祝福で我らを急げ。よし、スカイシャードを手に入れるのだ。たまらないのか、このスカイシャード。時の竜神よ、何時の力を求めん。道を開きたまえ、さまよえる魂をあるべきところに戻したまえ。モラグバルの意志をくじくために。開いたね、これね。今このバグ治ったのかどうかわかんないですけど、普通に行くと上がったところでね、パーって上げられるんですけどね、あの輪っかのねところに引っかかるのね。引っかかるとどういうわけかタムリエルに着いた時に落下死してる。なのでね、ちょっと頑張って、まあダッシュでいいと思うんだけどね。ジャンプ、あ、ダメか、ダメか、引っかかるか。大丈夫だね、大丈夫だね、よかった。ちょっとでも奥に行ってください。大丈夫だろうか。弓構えたまま寝てたのか。再び目覚めた。こっちだ。話をしよう。話をしよう。危惧していた通り、異なる場所にたどり着いてしまった、ここは海沿いの町、永遠なる春の地だ。海、市場、庭園の香りがする。いいところっぽいね。案ずるな。
再び目覚めたお前を導くのが我らの役割だ。どれくらい気を失っていたんだ。数日、数週間、俺には分からん。次元を旅したことで時空の感覚は失われて久しい、分かるのはただ一つ。海に委ねられたお前が慈悲深き魂に引き上げられ、乾燥した大地へと運ばれたことだ。なるほど。何をしたらいい。それはお前自身で決めることだ、俺はリリスの勇敢さに報いる方法を探す。早めにしてくれ。モラグバルの怒りに屈して彼女を見捨てることはできん。次はいつ会えるんだ。予知はできん。今は無理だ。だが我らはまた会うだろう。成し遂げるべきことはまだたくさんある。分かった。慌てるな面影よ。我らの世界は危機にさらされている。モラグバルの脅威はタムリエル全土にあまねく及び、混沌がその陰に広がっている。危機にさらされた大地は様々な形に変わる。不意をつかれぬようになる。分かった。ということで、今いただいた封印された壺、センチネルのラッシュのチャンピオンポイント160、センチネルのラッシュ、キャドウェルの失われたロープ160ね。なかなかないよね、この CP160 でもらうってこれね。よし、行きますか。イーグルズハマー、なんだ道化師がいるけど、ちょっと待ってね。日記でクエスト、誓いのブラッドフォージ、あ、今回の誓いの、今回じゃねえな、バンコラー、ラザクの神秘、あ、これあれだ、あのグループダンジョンのとこだ。これもちょっと放棄しとこう。何もクエストない状態で始めよう。ん？猫がいないぞ。いたいた。そこの濡れたもの、ちょっと話がある。ようこそケナーシズルーストへ、友よ。ハリケーンはよほどひどかったのだろう。多くのものが負傷し混乱し、なるべく小さな声で話せ、目立たないように。何を話してる。ラズムダーはある種の繊細な任務でここにいる。お前はまさにバーンダリが望んだものだ。お前の協力とラズのハンサムな顔があれば間違いなく切り抜けられる。あのね、私のね一番好きな NPC なんです、ラズムダー。なんか可愛らしいやつなんです、うん、どういう手伝いが必要だ。まず質問がある。どこから来たんだ。モラグバルの領域、コールドハーバーだ。彼はタムリエルを侵略するつもりでいる。デイドラコーだって、うん、ラズは嘘に対して鼻が利くが、お前の言葉は海のそよ風のように清らかだな。うん、他の誰かが聞いたらどこから来たというつもりだ。ここはちょっと嘘つこうか、うん、船のナンパから生き残ったドミニオン兵士だって言うよ、その時はな。上出来だ。そうやって自信たっぷりに嘘をつけ。真面目な顔と輝く目でな、うん、目立たず紛れ込むには今が一番いい。お前のように急に現れたら当然目立ってしまう。わかるだろう。何者だお前は。それでどこからともなく現れて海に落ちたあなたを見た友好的なカジータ。ありがとう、ラズが引き上げてくれたんだね。のが残念だ。ありがとう、絶対儲かるのに、うん、なぜ助けてくれる。お前が兵士じゃないから。なるほどね。つまり都合がいい、うん、地元の人間と話すときには自分たちが侵略者でも略奪者でもないことを断言してくれ。さあ来い、うまく紛れ込もう。よくわかった。こっちも猫だね。ほら、あれがね、あの正しいスタイル、コールドハーバーから出てきた正しいスタイルは、このボロに体験。この人もそうでしょ。打ち砕かれた浅瀬について何か話していたな。駒だかりです。元気に動けるようになってよかったわね、新兵。打ち砕かれた浅瀬への石膏を必要としている。
艦隊の大多数は西で沈んだが、そこから数名の生存者が戻ってきた。何をすればいい？キャンプを偵察しているシーバイパーを捕らえた、うん、あの海賊どもは決して単独で行動しない。打ち砕かれた浅瀬の付近にいないか探り、発見したらこの島での目的を探ってほしい。なるほど。もちろんナンパの生存者がいたら助けて。それぞれの役割を果たさなくてはならない。できるだけのことはしよう。なんだ。話してる間に入ってくんじゃないよ。近くの聖堂の探索から帰還したばかりよ。あの魔術師は全てを知っていると言っている、うん、シーバイパーの行動についても分かるかもしれない。なるほど。イールシルはこっちだ。イールシル、この新兵が話をしたいと言っている。これね、見てて。これだ、ほら、来た。もう来ないか。たまにラズに当たったりするからね。素晴らしいな。魔術師ギルドに持って帰ったら、嘆きの石のための特別な部屋を作らないとな。ああ、何か必要か。コマンダーカリンスが近くの聖堂から戻ってきたと言っていたぞ。何があったんだ、そこで。嘆きの泉の聖堂はここからそう遠くない。カジートの古い遺跡だ、うん、そこの部屋から嘆きの石を発掘した。この通り水が無限に出てくる。シーバイパーに遭遇したのか。どういう意味だ。海賊がカジートの古い聖堂に。そんなバカな。見たのはキャンプを制圧したアンデッドの戦士だけだ。なぜアンデッドに襲われた。見当もつかない。実際には12個の考えがあるが、見当はついてるな。嘆きの石ほど魅力的ではない、うん、ある種の呪いかもしれない。大抵そんなものだろう。シーバイパーについて何か教えてくれないか。傲慢なシーエルフの海賊だ、うん、記憶にある限り彼らがケナーシズルーストを襲撃したことはない。ああ、それと彼らは蛇が好きなようだ。だが我々には互いにもっと重要なことがあるはずだ。失礼していいかな。内密に話すべきだ。出発前にキャンプ北にある像の横で会おう。待って、俺も行く。今曲がったらもういなくなってたね。さすがラズ。ほら、どうだ、うまく溶け込んでいる。お前が立ち去るのを見とがめる者はいないだろう、うん、言ったようにここには空から落ちてくるものに対する期待が満ちている。空から落ちてきているものがいくつか、何人かいたね、周りに。続けてくれ。イールシルは新しい宝石にとても感銘を受けているが、うん、アンデッドはケナーシズルースと全ての脅威になっている。なるほど。もし望むなら嘆きの泉の聖堂を探すことも可能だ、うん、死者をそこに押し込むのだ。それでここの人間は我々が味方で征服者ではないとわかるだろう。わかった。他にはカリニスはハリケーンがどのように艦隊をケナーシズルーストに叩きつけたかを話していたな、うん、で今はシーバイパーが船の骨を拾ってる。奇妙だろう、うん、指揮官が言ったように沿岸を偵察できる。戦いの腕を証明してくるといい。ラズはどこに行くんだ。ああ、この島の北端にあるミストラルには魅力的とは言い難い仕事がある、うん、もしやる気ならそこで待ち合わせよう。わかった。それまで輝く月がお前の足元を照らしますように。なんだよその言い方。照らしますように。よし、じゃあ行くか。エルデン洞穴に閉じ込められていた魔術師を救ったんだな、うん、そうだよ。名誉ある手柄だ。ありがとう。こんなとこまで流しれ渡ってんのか。もう何よ、あの二人はイチャイチャして。何イチャイチャしてんだよ。恥を知らないのか。ごめんなさい。いいから少し放っておいて。ごめんね、ごめんね。そうだね、うん。そこでやめてくれよ。そこで追っ始めんのか。何よ、追っ始め。こういうのはもう放送外でやっていくことにします。あの別のクエストとかね、はい、こういうとことか、うん、すげえ噛んでたけれどもだ、うん、こういうところとかね、うん、あのメインでね、まあ、やっていくべきところだけやっていこうと
アルドメリドミニオン編はね、まあ面白いところだけはピックアップしてまあやっていくと、まあ、いう形にしましょうか。というわけでヤックルね、あのアムちゃんはやっぱりね、あのウッドエルフのね、やっぱ森の狩人ですから、馬には乗らない、鹿に乗る、鹿じゃない、トナカイだな。俺はトナカイ、かわいい目してるよね、おっとりした目して、いいね。この辺りだぞ。あれ、この辺りじゃなかった、もう一個先か。こんな遠いとこだったっけ。誰か聞こえる？聞こえるよ。どこにいるの？ここにいるよ。そこの人、私の隊を見なかった？どういうことだ。ケナーシズルーストへ航海中だったドミニオン艦隊に入って、リトルアルコシュに乗船していたの。その時どこからともなくハリケーンが発生したわ。帆は引き裂かれ、船にひびが入り海に投げ出された、私はここに漂着したけど残りの部隊が見つからない。彼らはハリケーンを生き延びたのは、彼らの叫びを聞いたと思ったけど、波の音で聞こえなくなった。怪我をしたのか、身動きが取れないなら私の兵士を探してくれない？名前はエデラス、オングローン、ミステルよ。二人なら広く捜索できるわ。部隊の探索に協力しよう。私の隊は無事に浜辺にたどり着いたはずよ。ドミニオンの海兵隊が海で溺れることはないけど、ハリケーンは別、私より隊員はひどくやられているかもしれない。負傷していたらどうする？戦争にはボズマーの古い治療薬が満載されていた、ラベルにはホタルの蜜とあったけど、海兵隊は光のジュースと呼んでいたわ。ナンパ船が浜辺に撒き散らしたからアリットが出てきたんでしょう。アリット、それはなんだ。歯と爪の鋭い、常にお腹を空かせている小さな生き物よ。ここに着いてから浜辺のあちこちに、あのサイズを小さな生き物と言っていいのか。可愛らしい歯はくるみ程度の脳みそより大きいバカな一匹が光のジュースの瓶を丸ごと飲み込んでた。なるほど、アリットを倒せば光のジュースが出てくると。もし見つけたら舞台に蛍の蜜を持っていく。ありがとう。お願いがあるんだけど、私より先に見つけたら私はまだ生きていると伝えてほしい。わかった。浜だな、いるね、アリットちゃんが。こういうのやめよこういうのやめよ、癖で取っちゃうこともあるかもしれないけど、もうどんどん行こう。アリットちゃんいるね。よし、後ろもいた。あれ、あ、ここにあるからか。はい、ホタルの蜜、これよ。いるね、エデルス。さ、大丈夫か。お前は誰だ、艦隊の者か。フィリオン軍曹から探索を、あ、捜索を頼まれた。生きていたのか。うん、生きている。そうか、よかった。波が俺を船に叩きつけた。肋骨にひびが入ってな、最高の気分ではないよ、フィリオン軍曹はこのホタルの蜜が役立つと言っていたぞ。これを飲め。ミントの香水で煮たサンダルのような味がする。ひどい味だな、多分。でもこれで肋骨がくっつくなら中身を全部飲むよ。そうだね、他の隊員を探してくるから、ここで休んでなさい。よし、俺はフィリオン軍曹を探すよ。じゃあな、無事に連れ帰ってくれ。無理はするなよ。よし、行こうか。いるぞ、アリットちゃんが。こっち向くだ。あ、余計なことした。ないな、持ってないな。拾うか。あ、取ったのか。クエストアイテムに入るんだね、ホタルの3つは。なるほど、いるぞ、エステルが。ニステルだ。さ、大丈夫か、ニステル。あの嵐でたくさんの友人を失ったわ。似たような服着て。いい話を聞かせて。フィリオン軍曹から捜索を頼まれた。あのひどい嵐で
彼女が船外に流されるのを見た、うん、長く柵具にしがみついていたけど柵具が手のひらを突き破ったの。うわ、それで武器が持てなければ部隊にとっては役立たずよ。包帯を持ってる？自分のは海でなくしてしまったの。この蛍の蜜が役に立つはずだぞ。光のジュース？その話は雪の日の冗談だと思ってた。調子が戻ったら浜辺を抜けてフィリオン軍曹を探すわ、うん、あなたは？フィリオン軍曹の部隊の残りを見つけてくると言った。あなたが助けに来たら彼らは幸運に感謝するわね。休んだら島の奥に向かうわ。しっかり戦ってね。うん、しっかり休め。なんだろうなエルダースクロールズはさ、帽子かぶると髪の毛の表現なくなっちゃうね。ツルツル頭の坊主に帽子かぶる感じになっちゃうんだよね。それが残念、うん、そこをもうちょっとね何度かしてくれたらもっとこうね頭装備ね、表現の幅とかが広がると思うんだけどね。まあ大体だからそれが嫌だなって人は頭装備の表示オフにしちゃうよね。私もそうですよ。だからこうやってしっかり隠れるやつをまあ被ると、うん、いう感じじゃないと嫌だ、うん、こっちかいたね3人目オングローン。オングローンはナイトだろうね。ナイトっていう彼かタンクか。来てくれてよかった浜辺で他の海兵隊員を見なかったか。うん、ビリオン軍曹から捜索を頼まれたんだ。彼女が生きているって信じられない。運が良かったな、うん、だが俺の足は違う。どうした、大丈夫か。あまり体重をかけなければなんとか引きずって歩ける程度。なるほど、ビリオン軍曹はこのホタルの蜜が役に立つと言っていたぞ。これを飲め。光のジュース、うん、神にかけてこれならいける。効果は抜群なんだね。自力で立てるようになったら島の奥へ向かう隊員の全員を見つけた。合流しなさい君も。ジェリン副隊長が俺を海から引き上げた。なるほど、もう一人。彼はフィリオン軍曹と部隊の残りの安否を知りたがるだろう。俺がまだ砂を吐き出してる時に近くの洞窟が安全か確認しに行ったから。分かった、じゃあちょっとお茶タイム。 OK。 あれだね、最近実況してなかったからやっぱりね、なんだろうな、ずっと喋ってるとこう喉に負担がかかるのかしらないけどね、負担が絡んでくる、うん、感じになるねまあこれをいちいちこうやってね咳払いしたり、うん、しなきゃなんないわけ。年だねこれも、うん、まあ、そんな話はどうでもいいんだ。行こう、ここか。ここによく宝箱置いてある、うん、ただ今回はない。そういえば宝箱に全然巡り合えてないな。あ、やってるよ。あ、ジェリン副隊長いる。ちょっと待って。あ、これ盗賊シーフギルドのあれね、うん、ダウンロードコンテンツをね導入するとヘビーよね。どこ行った、さっきの子たち。倒したのか、うん、加勢しようと思ったな。そうだ、シーフギルドのダウンロードコンテンツをまあ導入してるとね、ちっちゃいね宝箱、うん、見つけられるようになるんです。下を調べる。血の染みた柱に縛り付けられていたのはウッドエルフの海兵隊員の遺体だ。つい最近死んだようだ。死体を調べてみる。鎧にアルドメリドミニオンの海兵隊副隊長の記章がある。多数の浅い切り傷のせいか死体は血まみれだ。緑色の泡が血に混じっている。毒で死んだのかな。調査を続ける。副隊長の体の傷は奇妙な形をしているが反復されたパターンがある。肌の切られていない部分の横切って波のような形で塗られている。どういうこと？正確な死因は不明。
なんだろうね、どういう死に方をしたんだろう。浅い切り傷で波のような波紋、わからない。大変だ、フィリオン軍曹。結局ビクってなったね。タイが私を見つけてくれた。大変だ。ドミニオンの海兵隊として働く気はない。いい石膏になると思うわ。ジェリン副隊長を探していると隊員が言ってたけど、もう見つかった？彼の死体を洞窟で見つけたんだ。誰かが殺した。どういう意味？何かの儀式で殺されたようだな。まず突然ハリケーンが来て、我々の艦隊を破壊した。それからドミニオンの屈強な海兵隊員が捕らえられたの。苦しめられて死んだ。その洞窟には他に何かなかった？たくさんの骨、ろうそく、蛇、それに木の柱があった。生贄かしら。そんな感じだね。私の部隊では処理しきれない問題のようね。増援が必要だわ。ミステルが近くの浜辺に打ち上げられた船を見つけたわ。損傷はなく、ドミニオンの船乗りが乗っていたそうよ。何をするつもりだ？力を合わせてジェリン副隊長を殺した相手を見つけましょう。部隊と共にその忌々しい洞窟から死体を運び出すわ。浜辺の船乗りに警告してくれる？歩き回るのは危険だと知らせてあげないと。分かった、警告しておこう。待って、これを。舞台を探していた時に光のジュースを見つけたわ。ミントで煮たサンダルのような味だろ。あなたが飲まないぞ。俺は味には慣れると思う。慣れない。すぐに合流しましょう。そんな味慣れない。気をつけて。これ多分あれだね、分かったわ。縛り付けられて、ジャイアントスネークいたでしょ。でかいでかいヘビね。ちょっと今チラッとしか見えなかったか。中にね、ちょっと大きめのヘビいるんですよ。そのヘビがそのヘビの生贄としてね、多分捕らえたものをシーバイパーがあそこにね、縛り付けていったんだと。で、多分浅い切り傷っていうのは髪傷なのかな。で、波のような波紋をのような、なんだ、血の染み、っていうのは多分ヘビがこうトグロっていうか締め殺して、で一噛みして毒でね、ジェリン副隊長は死んでしまったんだということだろうね、きっとね。すげえビクビクしてるこれ。大丈夫か？聞いたけど。補給は仮のオブラン。うぬぼれたシーバイパーも口の悪い漂流者でもないようだな。そうだ。クローラーの船員に魂なきものだ。ドミニオンの海兵隊員が近くの洞窟で殺された。何か知らないか。ハリケーンが何百もの海兵隊員を殺した。もう一人増えたからって何が問題なんだ。彼は何かの儀式で殺されたんだ。彼の部隊は増援が必要だ。ああ、そうか。クローラーはまた後悔できるようになるまで狼の巣の面取りみたいなものだ。クローラーとこの後ろの船、海兵隊員たちは自分たちがピカピカの鎧を着た日本足の積み荷よりマシだって証明できるかもしれないな。協力するなら増援を考えてもいい。やるのか、それとも口先だけか。彼らは協力するだろう。きっとハリケーンの時と同じくらい役に立つだろうな。違うと言うなら証明してみろ。水漏れを修復するなら歓迎だ。難破船の中から舵取りの舵の予備を見つけられるかもしれない。彼らが舵を見つけて船を修復できるか見てみる。待ってろ。ああ、それと太陽の羅針盤だ。太陽の羅針盤。壁に引き上げた時、船外に落ちたに違いない。見張りがトカゲの指をした海賊が持ち去るところを見た。何としても太陽の羅針盤を取り戻してくれ。わかった。もう質問はない。ドミニオンの船員ではなく、主力船の者たちを。そうだね。ついてないわ。雇われ海賊だね。補給係オブランがプローラーの修理が終わったら増援を送ると約束してくれた。ドミニオンの海兵隊には何ができるか、あの海の猫に見せつけてやる。プローラーは火事の予備がいる。エデラスは舞台で最高の発掘屋よ。必要なら彼にダリンを探しに行かせる。ダリン？ダリンという呼び方もあるんだね。ダリンでいいのか。我が手エデラスに呼びを探しに行かせてくれ。彼は向かったわ。他に何かできることはある？フローラは水漏れしている。修理が必要だ。ミステルは剣と同じように木槌も扱えるのよ。お、フローラの水漏れは彼女に修理させられる。わかった。じゃあミステルに水漏れを修理させてほしい。彼女ならすぐに水漏れを直せるでしょう。他には足音が聞こえたね、今ね。言ったんだろう。シーバイバーがプローラーの太陽の羅針盤を盗んだ。
オングローンは部隊最高の追跡者よ、うん、すぐに太陽の羅針盤を取り戻せ。いろんな人はいるね。てかあれでしょ、彼らはもう怪我してたからあんまり働かせたくないんだけど。分かった、オングローンに太陽の羅針盤を取り戻させてくれ。太陽の羅針盤を持ってるシーバイパーが気の毒なくらいよ、うん、オングローンはすぐに取り戻すわ。大丈夫なのか。他に何かすることはある？何もすることはない。今度はあのお粗末な死略戦が約束を守る番よ、うん、話し合いをしてくれると助かるわ。私は言いすぎるから。なるほどね、うん、すげえダンディーなハイエルフのおじさんいるけどいいね、ケツアゴだねムキムキだね多分ね、うん、多分マッスルな感じで作ったんでしょうね。こっちのこっちの人はブレトンかな、うん、ブレトンの兄さんかな、うん、こんな感じだね。これブレトンなでもあれか、この服着てるってことはしないとまずい。ウォーデンだね。早かったな。わかった、ちゃんと食事の分働くならプローラーに海兵隊の友人を乗せてやろう。増援の約束をしたはずだぞ。乗せてもらうと言ったわけじゃない。考えてもいいと言ったんだ。増援を呼べるのは地味な船長だけだ。では船長の意見は。お前を喜ばしそうな意見さ。お前たちはプローラーを後悔できるようにした、うん、そして地味な船長は必ず借りを返す。さあ彼女と話しに行け。正当な理由があるなら彼女を動かせるだろう。よし、じゃあ会おうか。私の知る中で一番美人のカジト。あなたのおかげで潮が満ちればプローラはまた海に出られる。もちろん海兵隊も頑張ってくれたしね。援軍は送れないけどもっといいものをあげるわ。このものはドミニオンの兵士たちを殺す犯人を知っている。何もと？そしてその止め方も。どういう意味だ？シーバイパーがドミニオンの海兵を洞窟に引きずり込むところを見張りが目撃した、うん、やっぱりか。その後見張りはあなたの友人が海兵の死体を運び出す姿も目撃している、うん、ここまで人手が不足していなかったら救助の命令を出せたんだけど、こちらの船員3名も行方不明だったからね。船員に何が起こった？危険を把握する前に、うん、フローラの修理の物資を集めるためクルーを浅瀬に送り出した。全員失踪したと思っていたんだけど一人が脱出して戻ってきたんだ。そして彼女は恐ろしい証言を始めたの。何があった？シーバイパーよ、新たな嵐が吹き荒れ始めているが、うん、奴らが原因じゃないかと思って。なるほど。マステングエは下で休んでいるから彼女から話を聞いて。マステングエが戻ってきた、逃げ戻ってきた一人だと。その子から話聞こうか、まずは。こういうね、本とかね、あの光っている本があるんですよ、うん、まあそのうち見つかるからその時にご紹介しましょう。こういうところね、うん、こういうところを修理してるんでしょ今ニステルが。いた、マステング。シーバイパーはどうかしてる。新たなハリケーンを作り出そうとしてるのよ。またハリケーンだってどういうことだ？スールとビルクビルドと私で火事の予備を探していた時、うん、シーバイパーに待ち伏せされたの。彼らに島に連れて行かれた。そこには打ち上げられたドミニオンの機関があったわ。そこで彼らは恐ろしいことをしていた。何をしていたんだ？あの不潔なマオマーたちが仲間を引きずり上げ、うん、蛇の型をした彫刻にくくりつけたの。奴らが何かを唱え始めると稲妻が周りを取り囲んだ。そして島中に嵐が起き始めたのよ。天候を操る魔法だね。シーバイパーが嵐を起こしたのか。ええ、間違いないわ。ひどい光景だった、うん、シーバイパーは儀式に夢中だったから私は隙をついて逃げ出したの。スールを掴もうとしたけど稲妻がしっかり捕らえてた。なるほど。そしてシーバイパーの一人が彼を引っ張った。マオマーの手首が光っていたわ。なぜシーバイパーの手首が光る？マオマーは手首に磁鉄鋼をつけていた、うん、それで稲妻の拘束を無効にできるのよ。なるほどね。それ以上のことは分からなかった。とにかく船から飛び降りて泳いだの。一番大事な情報じゃないかそれは。お願い、私の仲間を生贄にさせないで。任せろ、助けてくる。
こういうね本棚とかもね、別にこう本を読まなくていいんで、ご覧の通り片手武器と盾が2に上昇したと、まあ、本から得られる知識で、スキルが成長していくこともあります、うん、なのでねこういうのを読んでください、本棚ね、うん、まあ光ってる本はないか、うん、光ってる本は未読、まだ読んだことがない本っていうことなんですよ、まあ、なのでどっちだ、あほら見てすごい、まあ、なのでね、なんつうのかな、本をねどんどん読んでって、まあ未読の本が少なくなっていくと、それに応じたアチーブメントというか実績ね、うん、が開いていったりして、まあなんだろうな、ちょっとしたなんだろう、称号とか、あと染色できる色とかね、まあなんかがね増えたりするんで、まあそういうのもねありますし、あと魔術師ギルドのスキル、っていうのはね本を、伝説の書物っていう本をね読まないとっていうか、それをね読むことによってスキルがどんどんね上がっていく、まあなのでね本をまあどんどん読んでいってくださいということですよ。いろんなねいいことがあるんで、何も考えず騙されたと思ってね、本をどんどん調べていってください。読まなくてもいいんで、読みたきゃ読んでもいいし、スカイシャドウ、あそうだ、シーバイパーを倒さなきゃなんないね、一人やっぱりちょっと綺麗に倒してやりたいわ。かな、見つかっちゃうかなこれは。あ違う、間違った。全然綺麗じゃなかったけれども取れた。ジデッコは取れた。テントにあるんじゃないかな。当てようと思ったんだけど2発、まあいいか、いいぞ、チャンスだ。ないか、ありそうなもんだけどね。まああんまりここに時間取られるわけにもいかないんで行こう。ない、まあ、いずれ出会います絶対に。いるか、いないな、やられちゃったね。ちょっと強めの、強めっていうかこのクエストのボスみたいなやつと戦うんだけどね、ここで。大丈夫か、ビルクビルド。あのシーバイパーたちはイカれてる。イカれてるだろうな、こんな感じで。骸骨のね、山積みの船を使う。大丈夫か、ズール。ズールか、カジト。今日は殺されないぞ。の晴れたよ、嵐が晴れた、そして朝焼け、綺麗だね。なんだろう、あそこ何かの影になってるな。この辺りバレンウッドじゃねえな、エルスウェアだな、あの辺りは。つまりカジートの故郷。
種付け花だいたい種付けるけどね、花は。これをクローラーに。報告すればいい。フローラーじゃない、ジミラ船長だ。スールとビルクビルドは、空が晴れ渡った後に戻ってきた。少し疲れているけど、それ以外は大丈夫。見張りはあなたに礼をしろと言っていたわ。ああ、儀式を阻止して船員を解放した。では修理を終えて潮が満ちたら出航よ。うん。ああ、あなたが船員を救助している間にお友達の海兵たちがシーバイパーを追い払ってくれた。おお。彼らが望むなら喜んで船に迎えるわ。うん。今度はミストラルで会えるかもしれないね。フローラーはいつでもあなたを歓迎するわ。わかった。こんな浅いところであれなのかな、出航できるのかな。うわ、完全に乗り上げちゃってるんだけど。まあいいか、なんとかするんだろ。なんとかするやり方があるんだ、きっと。ファンタジーの世界ですからね。よし、じゃあ反対側行きましょうか。どれだっけ、嘆きの泉の聖堂のアンデッドを調査すると。やってるね、シーバイパーの回避。ダメかな、こういうのは。夢を崩すか。違うんだ、違うんだ、何でもないんだ。ほっといてくれ。何もなかったんだ今。何してるんだろう。あれだ、クラウンストアを開いてますよ。宝箱を多分開けてるのが多分クラウンストアだね。違うかな、違うわ。いいんだ、クラウンストアでいいんだ。宝箱クラフトバッグを開けてる時もあれば、普通にカバン開けてる時もある。カバンというか麻袋みたいなね。さて、普通に横切っちゃえばいいかな。録画開始してどれくらいになっただろう今。できればけなしは終わらせたい。喉か、羊が。あ、カジートの格闘道場が。カジートっていうのは格闘技が得意です。武器を使うね、世界ですけれども、ね、格闘に確かボーナスが存在するのはカジートだけだと思う、確か。痛かったね、ごめんね。これ今ムーンシュガーの畑です、ここ、カジートっていうのはね、甘と、とんでもない甘と、普通のご飯に砂糖をかけて食べるっていうのは普通なのね、カジートはね。まあだからそれ用にサトウキビを育ててるつもりで、まあ彼らは作ってんだけど、そのムーンシュガーっていうのが、まあなんていうのかな、スクーマっていうね、この世界でいうちょっとあんまり良くないね、中毒になれやすい良くない薬、に転用されてしまうわけ。まあ、だからね、それを取り締まるみたいなこともあるんだけど、だからね、誤解されやすいの、カジート。もちろんそれを悪用してね、まあそれを売って、お金をね、悪毒稼ぐカジートももちろんいるんだけど、基本的にはそういうわけじゃないんだよね。自分の食用にサトウキビを育てているっていうのが、まあ、基本。お願い、待って。どうした？ガスレン。お願い。
助けが必要なの、うん、先生の命が危ない。何があった？私はイーグルズ浜からの探検隊の一員なの、うん、嘆きの泉の聖堂を探索していた時に死者が目覚めた。他の者は逃げたけど先生は出てこなかった。ルレリオンにはいつ助けを求めるべきかを教わった。それが今よ。何をしたらいい？サソリと雲が記された2つの魔法の結界が聖堂を封印している、うん、結界を破る間アンデッドを遠ざけてくれたら一緒にルレリオンを探せるわ。どう？分かった。結界を破る手伝いをしよう。ルレリオンは自分の身を守れると確信しているけど、うん、もし中に閉じ込められているなら助け出さないと。なぜ聖堂にいた？船が難破した後は、うん、私も先生もやることがほとんどなかった。地元の人間が決して枯れない噴水がある聖堂の話をしていた時、調査のチャンスに飛びついたのよ。当然のようにイールシルが仕切ると強く主張したわ。なるほどね。イーグルズ浜でイールシルが嘆きの石の研究をしていたな。そういえばあの水が永遠に出る石ね、うん、ああ、では彼に会ったね、うん、先生は彼のことをイールキルって呼ぶの。うなぎ殺し。大昔に失敗した実験に関する何かが由来みたいね。あなたが見た嘆きの石はこの聖堂にあったものよ。アンデッドが攻撃してくる前イールシルはほとんど動かせなかったの、うん、嘆きの石について何か知らないか？ルレリオンは天候の制御に使えると思っていたみたい。なるほど。おそらく他のハリケーンを防ぐためにね、うん、もちろんイールシルは同意せずイーグルズ浜でさらに研究を重ねることを強く要求したの。それで持ち帰っちゃったんだね。ここにもスカイシャードがあるじゃないか。簡単に取れそうなところは取ろう。赴かないと取れないところはもう行かない。行かないというか舗装外で取っちゃう。よし、非常に複雑な縫い目だな。どうした？これさ、思うんだけど、あ、そんなことになんないか。魂を奪われないとケナーシのストーリーは進まないのか。引き返せ。お前は、あんまり気にしないでください。今言ったことなんだ。俺はなりたいものになる。ハイエルフが服を着替えるように俺は体を変える、うん、この聖堂にある死体のせいで俺の衣装は限られているのな。なるほど。何か問題でもあるのか？なぜ勝手に入ってきた？ルレイオンという男を探している。ああ、俺の新しい服の名前だ。肉が少したるんでいるが、服じゃない、力強い骨が若い時代を蘇らせる。服としてるんだろうね。だからそれに乗り換えられる肉体を。新しく手に入った肉体でシルクの感触を忘れてしまった。ルレリオンをどうした？聖堂に入り自らの目で確かめろ。いい姿だな。秋になったらお前を着られることは間違いないそうだ。ルレリオンは満月か新月がいいだろう。ルレリオンを今すぐ解放しろ。くどいな。立ち去るか死ぬかだ。好きに選ぶ。なんで弾けた？あの結界を早く破らないと。助けに行かないと危ないね。余計な戦闘はしないぞ。もうちょっと蘇った急に。上にもいるな。届かないかな。誰消えた？プレイヤーさんだったかな。サソリの毒は獲物を駆け巡る。この結界では足止めできない。いけたか、カズエン。よし。
反対側だね。気づかれてない。ここにあったんだろうね。二組だな。二組じゃなく、二人で一組のところばっかりだな。さっきの人この人だ。雲は獲物の周りで巣を張る。アンデッドに気をつけて。私は結界を。大丈夫か。よし、肩コンベ入る。今のうちだ、今のうちだ。よし、気づかれずに入れた。でだ、アルドメリー編で一番最初に問われるギミックだね、これは。まあ、あの後ろにね、ご覧の通り新月、三日月、満月と上限の月かな、これ下限の月かな、これはもしかしたら、まあご覧の通りね、あのこの上から順番に押していってやれば扉が開きますという仕組みですね。これに気づかないで、あったね、光ってるでしょ。あ、伝説の書物じゃねえな、これ未読の本だ。ただ未読の本です、まあ、こんな感じでね、あの光ってるやつを見るとこう光らなくなると。だから未読なのかそうでないかの判断は、まあ、そこで簡単につけられるよということです。これ真ん中からも降りてこれるんだよね、確かね。新月、上限の月、満月で加減の月と。城壁が破れた。でも進む前に話したいことがあるの。なんだ、時間がないぞ。聖堂に入った時、あの骸骨はまるでルレリオンが深刻な危機に直面しているようなことを言っていたわね、うん、脅しに屈する気はないけど、ルレリオンは大事な人よ。行動する前にまず考えた方がいいかもしれない。ルレリオンは重要な人物なのか。ドミニオンはルレリオンの確かな判断に頼っているの。なるほどね、参謀みたいな人。彼は数えきれないくらいの生徒に間近の道を教えた。中には女王の顧問もいる。侵略における彼の役割は我々が成功するために最も重要なものよ。なるほど。もし彼に何か起きたら。ルレリオンを全力で守ろう、ドミニオンのために。ありがとう、進み続けないとね。よし行こう。嘆きの石はあの台座で見つけた。待って、ルレリオンよ。何してる。彼は何をしてる。こんなところで大丈夫か。そこまで耳が大きいのにまだ聞かない。ウルドールか。修正がいるようだな。ウルドールの声が幾千もの恐怖を起こしていた時代があったものだな。ウルドールとは何者だ。俺がウルドールだ。お前のドミニオンでは俺の民について何も教わらないようだな。無知を嘆くことはない。お前たちバカが嘆きの石を移動させたおかげで長年の拘束から解放された。やっぱりイールシルのせいだと。嘆きの石とは何だ。その呪われた青い石は気にするな。俺は素敵なワードローブを再現しようとしているだけだ。このルレリオンを見ろ、なんと生き生きしているんだ、うん、他のやつを使うこともできたが、最高級のシルクのコートをまとうやつじゃないとな。ルレリオンを解放しろ今すぐ。いや、
彼は取っておくことにする。少なくとも召喚儀式までは彼を切る。ほら、アンデッドは全部ベージュだ。骨のね。でもイーグルズ浜でもっとカラフルな衣装を集めるためなら、何百着の色鮮やかな服を進んで着る。そうはさせないぞ。では骨の海で溺れ死ね。今はルレリオンはいい。召喚儀式を食い止めないと。召喚儀式。私が骨の山を破壊するから。なるほど、あれか。あなたはアンデッドを抑えて。分かった。サークルを弱めるには時間がかかる。アンデッドを私に近寄らせないで。いいぞ。ごめんね、強くてね。いいじゃないか。スムーズだ。うまくいった。カエルちゃん、危ないから向こう行ってなさい。ああいうのも倒しちゃうからね。あ、終わったのか、ここ。最後の最後、任せろ。やれる。やらなくては。やってくれ、ガースウェン、頑張れ。どうなるの、何度も弾けてる。早く先生を助けて、後からついていくから。大丈夫か、ガズ。ちょっと待って、お願い、今すぐこの体から出て。どうした、ルレリオンも大変。どっかいた。誰にもウルドールに命令はさせない。どうした。待ってお願い。心配いらないわ。うん、心配いらない。待ってお願い。待ってるよ。心配いらないわ。うん、大丈夫よ。大丈夫なのね。大丈夫。じゃあ行くよ。心配いらないわ。分かった。じゃあ行くよ。大丈夫よ。うん。大丈夫よ。分かった。何回言うんだよ。何回言うんだよ。バグかこれは。よし行こう。ところをガスメンが壊れたからもう怖いから行こう。こんなの肩コンベに用意しとく。これカジートの正道はわけわかんないな。あいつはやられるぞ。あれ、そうか、食事もきれいに。ちょっと舐めてた。こっちじゃない、一番。あれ部長、大丈夫か、ルレリオン。貴様に命ずる。双子月の涙により牢獄へ戻れ。スッて帰ってったから、スッて離れてくれたから大丈夫なんだね。ガス園の仲間か。そうだ、罠を解除して彼女が来られるようにしてくれ。わかった。大丈夫か、今彼が停止したのを俺が動かしたけども。大丈夫なんだね、プレイヤーごとなんだね、これは。よし。私の知識があってもウルドールの力は圧倒的だった。折よく来てくれていなければ私はただの操り人形になっていた。痛みはないのか。傷ついたのはプライドだけだ。だがもっと緊急の問題がある。ウルドールが私の考えを感じられるように、私は彼の思考を感じられる。なるほど。彼が何を考えているか分からない。夜明けまでにアンデッドの大軍でケナーシズルーストを制圧し、霊族させようとしている。そんなことが可能なのか。ウルドールは体から魂を切り離す技を習得した強力なマオマーの魔術師だった。あ、シーバイパー。死んでいたとしてもな。シーバイパーじゃないのか、あれか。心を持たない姿を一度に何百も切ることができる。そんなすごい魔術師な。私は奴の弱点を知っている。どんな弱点だ。嘆きの石から無限に出てくる水によって。なるほど、水が弱点。ウルドールの魂は体に縛り付けられていた。なるほどね。イールシルが聖堂から嘆きの石を移動させ、ウルドールは解き放たれた。また
イルシルのずさんなやり方で私は死にかけたんだ。いろいろあるんだね、確執があるんだね、イルシルと。あれだね、シーエルフなのに水が苦手なんだね、ウルドールってのは。ウルドールの牢獄をどうやって元に戻すんだ。こうした石は嘆きの石の力を集中させる、うん、ウルドールは自分の墓から私に取り除かせた。なるほど。ガスウェンにイーグルズ浜から嘆きの石を元に戻させるよう提案する。なるほどね。その間に我々はウルドールの牢獄を修復しよう。何、簡単なことだ、うん、いやもう聞かずにウルドールに立ち向かう準備ができた。先生の考えは分かっています。命を投げ出させはしない。なんだと。ガスウェン、どういうことだ。ルレリオンの作戦は自分にウルドールを支配させることよ、うん、二人ともあの墓に永遠に封じ込められる。なるほど。だけどその必要はない。私を封じ込めて。なぜ代わりになろうとするんだ。ルレリオンはドミニオンにとってかけがえのない人よ。それに召喚の儀式が先生をどれだけ衰弱させるかは見たわよね、うん、それについてはわからない。お願い、一緒にルレリオンを説得して。先生を助けるためなら喜んで墓に封印される。ウルドールはこの島のみんなにとって脅威なの。決断を下す前にウルギオンの考えを聞かせたい。などと言ってるけどどうする。急いだ方がいい。ウルドールはそう長く閉じ込められない。ガスウェンが代わりに墓に入りたいそうだぞ。どうかしてる。私は何度も夏を経験した、うん、年を取ったってこと、ね、私の最大の成果はガスウェンを育てたことだ。お、彼女は私を超える才覚を持っている。なるほど。いや、彼女は嘆きの石を元に戻さなければならない。お前と私がウルドールに立ち向かうべきだ。なるほどね。よっしゃ、ルデリオン、ウルドールと一緒に墓に封印しよう。私たちはもう時間を無駄にするべきじゃない。準備できた。それはダメよ先生。行くぞ。私がいなくてもドミニオンは繁栄する。あれには力があるのだ。それでは嘆きの石を元に戻すわ。さようならルレリオン。私は。分かっている。ガスウェン知っていた。どういうこと。イチャ恋関係ってことなの。年寄りとあんな若い子。マイダル行こう。毒に侵された。びっくりした。ウルドールのフェラルガーディアンかと思ってた。あの人のね。二人の力を合わせ何ができるか考え直した。ウルドールよ、私の身を捧げたい。やっぱり力が欲しくなったか。いいぞ。よし、ここまではいいぞ。急げ。双子月の涙を台座に置け。愚か者め、お前の友人を灰にしてやる。汚れた服装の者からバカにされるのは許せない。台座にここに置くんだな。こ、危ない。素早さだったらウッドエルフに金もないな。よし、最後だ。さっ、クズが。いけたな。永遠に墓に閉じ込められはしないぞ。こんなもんで封印できるのか。大丈夫か、ルレリオン。早く行くんだ。ウルドールの弱点が消えていくのを感じる。急いでガスウェンに作戦の成功を知らせろ、うん、だが私の死は嘆かないでくれ友よ。役に立てる運命に恵まれた。そう言えるものは少ない。そうだな。これからどうなる。ウルドールが私を維持するだろう。生きた姿は埃にまみれた古いスケルトンよりマシだろうからな。できれば瞑想する時間があるといいが、あまり気にしていない。ありがとう。お前はドミニオンのすべての人間が目指すべき姿だ。
さよならウレリオン、ありがとう。悲しそうなガスベン。やったのね。ルレリオンはあの怪物と一緒に封印された、うん、ルレリオンはこの島の皆を救った。ごめんなさい、ウルドールが自由に歩き回ることは許されなかった、うん、何かをしなければならなかった。そうだね。そしてあなたには私が見えなかったものを見る力があった。これからどうする？嘆きの石は常に守られていると保証するが、ドミニオンがウルドールによる危険が何を起こすかを理解できるよう一部始終を報告しないと。なるほどね、うん、このことをちゃんとドミニオンの皆には知らせた方がいいと。じゃないとね、イールシルみたいなやつが出てくるから、うん、ルレリオンはどうなる？過去を振り返ってもいいことはないわ。ルレリオンは生きている、希望はある彼は偉大で良き人よ。どれだけ時間がかかろうと構わない。怪物から自由にする方法を見つけ出す、うん、許してね。あなたは見ず知らずの者をよく助けてくれた。このことは忘れない。もし望むなら聖堂の中庭へポータルを開く。うん、ありがとう。なんか外ですごい音してるけど。急いで、そんなに長く開いてるわけじゃないのよ。なるほど、これで中庭に出れると。あ、なるほどね、これが本来の嘆きの聖堂だと。あ、あるね、あそこにほら嘆きの石が。なるほどね、こうやってここで水が出てるんだと。絶えずすごい見れないか。なんかホースがあるわけじゃないか。なんかちょっとあれだね、ドワーフの気候もなんか混じってそうなね。えなかなかないでしょ、こんなこの時代というか機械的なものが。この世界で機械的なものといったらもうそれはもうドワーフの異物の可能性がもうだいぶ高いからね。よし、じゃあ行きますか。ケナーシーズルースト、あ、ここだミストラルね、うん、ミストラルまで行って今日はここで終わりにしましょうと。こうね、ちょっと道なき道を行くか。綺麗なとこでしょ、ここ。綺麗な街なんですよ。なんだろうね、カジト様式の建物ってなんかいいよね、雰囲気出るから。てよ、絵になる。あと1枚撮るか。よし、あそこにラズムダイますね、うん、というわけでじゃあ今日はここで終わりにしましょうか。どっちがいいかな、こっちがいいか。うん、綺麗だこっちの方が。よし、というわけでね、今日から始まります改めてドミニオン編ということでね、別にね、ダガーボール編をもうやっていかないってわけじゃなくて、まあ両方取っていくその日にね、まあ、感じになると思うんで、この後多分ダガーボール編を取ると思うんで、うん、まあ、両方ね、よろしければご視聴の方お願いします。なんだろうな、アルドメリの方はちょっとサクサクいくつもりでいるんで、まあ追いつくと思うんですよね、そのうち、まあ、そうしたらね、どうやっていくかみたいなこともその時考えますんで、まあ、それまではちょっとサクサクいきますよ。
あんまりね、あのじっくりやりすぎてもね、いろんなことがありすぎるからこの世界広いし長いし、うん、というわけなんでね、まあ長編になると思いますけども、こちらの方もよろしくお願いしますということで、今日はこれで終わりにいたしましょう。というわけでお疲れ様でした。ごきげんようさなら。皆さんお疲れ様。Songs for our queen, our beautiful elf, who would not be held up there on a shelf. She sang and she danced and she studied the past, but her time as princess, it would not last. I ran, where have you been?Time for court intrigue, and now you rule as queen. She ran from the dresses, she ran from the romp. She could not write stomach more high elven romp. Our future leader sailed from our shores to high rock, Skyrim, and more.Now what did she do while she was away? She met sword dancers and taught them to sway. Fought bears from dungeons, drank mead with the Nords. Not once was she ever bored. When push came to shove and her father lay dead, she aimed for the Isles to put a crown on her head.And we welcomed her back with a cheer and a dance. Now lads all at once, now eagles advance. I ran, you are a great queen. We toast to your health by moon, stars, and green.